まさか本当に受けるとはな。いずれは勝たなきゃいけない相手ですから。勝つか。あの子は強いぞ。僕は七星剣舞祭で優勝しなければならないんです。優勝すれば能力値が低くても卒業させてくれるとあなたが言ったから。そして剣舞祭には必ず彼女も出てくる。遅いか早いかだけの違いですよ。間に合った。入学手続きしに来てこんなの見られるなんてついてる。来たぞ。やあ、ステラさん、準備はいいかい？噂を聞いたわ。あんた能力値が足りなくて実践の授業を受けることすらできなかったそうね。魔導騎士を目指すのなんて諦めた方が身のためなんじゃないの？そうかもしれないね。でもこの試合をやめる気はないよ。努力すれば才能にも勝てるって言いたがる口かしら。あなたもそうありたいとは思ってるよ。くそくそ、ここまで努力しても才能に負けるのか。まるでこっちが努力してないみたいに。なんでもないわ。さあ始めましょう、理事長先生。それではこれより模擬戦を始める。分かっているだろうが、模擬戦は肉体的ダメージを与えず体力のみを削り合う戦いだ。デバイスは幻想形態で展開すること。来てくれ、陰鉄。こういうことは教えてくんないと。どの道嗅ぎつけてくるだろう、お前は。違いない。にしてもちょいと意外じゃないかい、あの天才騎士テラターミリオンがさ。何これ、受け流されてる。逃げるのだけは上手いじゃないの。いや、ギリギリさ、ステラさんが磨き上げてきた剣感じるよ。才能だけじゃない、すごい努力だ。でも簡単に見切れるほど私の剣はお安くないわよ。いや、もう見切った。私の剣、どうしてあんたがそれを。まさかこの試合中に盗んだっていうの。僕は昔から誰にも何も教えてもらえなかったから、こういうことばかり上手くなっちゃってね。枝葉をたどって断りに至れば全てを理解できる、そして超えられる。これが僕の剣術、ブレイドスティン。見切ったですって。じゃあフェイントで。立ち筋が寝ぼけているよ。そんなのは君の剣じゃない。この曲げた一撃は致命的だ。決まったの。まさか A ランクが。いや、見ろ。かっこ悪いわね、こんな勝ち方。陰鉄が君を傷つけられないと分かっていたんだね。その上で剣撃を挑んだ。ええ、剣であんたに勝って私が才能だけの人間じゃないと思い知らせるためにね。でも認めてあげるわ、この一戦私が勝てたのは確かに魔力の才能のおかげだって。だから最大の敬意を持って倒してあげる。確かに僕には魔導騎士の才能がない。だけど引けないんだ。今この場を降りることを、僕を僕たらしめる誓いが許さない。だから考えた、最弱が最強に打ち勝つにはどうすればいいか。そして至った、一刀手だ。今の何、速くなってる。それに魔力も上がって。上がったんじゃない、なりふり構わず全力で使ってるんだ。だからって、生きる力の全てを一分に凝縮して絞り尽くす、これが僕の編み出したノーブルアーツ。僕の最強を持って君の最強を打ち破る。凡人が天才に勝つには芝になるしかないんだ。そこまで、勝者黒鐘一騎。
今年の代表選抜戦は見もの。